大人が履けるっていうね。確かに非常に綺麗なパンツでございます。主役になるパンツですからね。マジで。はい、トモバスのリュウセです。パテノベブレーす。はい、来ましたね。来ました。デニムの回ですね、はい、今回、はい。デニムの回でございます。はい、いいですね。デニム回多いですからね、めちゃ確かに、パンツ、大体デニム回になっちゃうんですけど。そうなんですよね。スラックスかデニムかみたいな。そうですね。サイドパンツかみたいな。うん、カッレザーパンツか。はい。あ、いいですね。はい、今回、はい、あ、ごめんなさい。どうぞどうぞ。ごめんなさい。今回ですね、こちら、マインデニムからですね。こちら見覚えあると思います。以前リュウセさん紹介してくださったですね。そうなんですよ、こちらはですね、あのベルフレア5ポケットパンツというね、うん、そういうデニムの今回ですね色違いが入っています。はい、こちらでございますね。はい、じゃあインディゴの方ですね、はい、こちらの方ね、あの形は一緒なんですけど素材感とかも若干違いますので、うん、はい、こちら、まあ、僕と梅でね両方ちょっと履いて楽しんでいきたいなと、うん、はい、しっかりご紹介していければと、ね、ぜひあのデソドッサンでですね、フレアがですね、そうですね、インディゴかブラックか皆さんどっちがいいですかと見極めれるチャンスですからね、はい、どっちもいいですからね、うん、どっちもいい、うん、どっちもいいんでどっち買ってもらっても全然大丈夫だと思います。2色買ってもらっても全然いいですからね、はい、まあ、皆さん気になるのはですね、着用の雰囲気と、まあ、サイズ感だと思いますので、ぜひしっかりあのそこも含めてお話ししていきたいと思いますので、最後までご覧ください。はい、このバースデーチャンネルではですね、福岡市中央区大名でございますセレクトショップバースデーのチャンネルとなっております。はい、商品の紹介とスタイリングの紹介がメインになってるんですけども、取扱いブランドはですね、バカンシルバースミスやスワレグジュエリーといったオーダー製のジュエリーブランドだったりとか、そしてネイティブのジュエリーまで取り扱っております。そして香水のですね、フレグランスブランドであるサノマン、はい、こちらからはですね、フレグランスがメインなんですけどもね、お香だったりとか、最近ではハンドクリームとか、はい、シャンプートリートメントなどね、結構スキンケアにまつわるね商品、フレグランス系のね、あのものがたくさん出ておりますので、よかったらチェックしてみてください。そして最後にはですね、スーパーセブンティスリーやアルコンといったね e バイクのね、あの走行動画レビュー動画っていうものを毎日19時に更新しているチャンネルとなっております。よかったら過去の動画をたくさん見てチャンネル登録とグッドボタンをぜひよろしくお願いいたします。はい、はい、じゃあそれではねご紹介していきたいと思います。はい、はい、それではね、はい、日付が変わりましたけどね。そうですね、日付もファッションも変わりましたね。変わりました、はい、けどアイテムは変わらずご紹介していきますよ。はい、いきましょう。はい、はい、じゃあ先にブラックの方からいきましょうか。そうですね、一応ですね、前回こちら貼っておきましょうか。リュウセさんがですねご紹介しているところも詳しいことはですね、よかったらまた見ていただければいいんですけども、こちらでも改めて再度軽くご説明させていただきます。はい、はい、こちらはですね、12オンスの、ブラックデニムを使った、フレアパンツでございます。で、S スリムに近い生地感ですね、ストレッチが効いたような、そうですね、うん、表面もつるっとした非常に美しい、質感でございます。かっこいい、かっこいいですよね。かっこいいです。で、細かいところを見ていくとですね、こういうふうに、あ、まあ、ボタンだったりリベットっていうのは、全てブラックにしております。そしてここポイント、これジッパーフライでございます。これ見えるんですかね。意外とあのマインデニムはあれですか、ボタンフライ多いじゃないですか。そうですね、ジッパーありがてっていつも、まあ、多いんじゃないでしょうかね。うん、で、後ろも非常にシンプル、はい、こういう作りでございます。はい、いいっすね。そしてじゃあちょっとインディゴ、今度の新作のね、はい、はい、インディゴの方をご説明していきたいと思います。これね、うん、あのブラックデニムと違って、これ生地、糸が変わってるんですよ。これはナチュラルスラブと言われてるね、糸を使用してるんですけど、まあ、こういうインディゴに加工でちょっと色を落とした時のなんかこう雰囲気がかなりいいというか、まあ、ヴィンテージ調になっているいいですね。しかも濃いこの表情がまたいいですね。はい、そうなんですよね。そして、まあ、生地の糸が違うだけでなく、オンスもちょっとこっちは厚めになっておりまして、こっち13オンスというね、1オンス違うわけですね。はい、そうです、こっちが12なんですけど、うん、こっちが13オンスとなっております。はい、ジャパンスね、もう本当 ほぼあんま触ってもね、そんなに分かんないっていう感じではあるんですけど、うん、若干、まあ、1オンス違うという感じですね。はい、後ろこんな感じ、はい、結構サラッとした、はい、うん、色の落ちたフレアデニムとなっております。あ、でもやっぱですね、マインデニムさんはいいですよね。こうヒゲだったり、まあ、ハチノスだったり、こうですね、色の落ち方とかうまいことやっぱ表現してますよね。加工の技術がかなりいいですね。非常にいい色落ちです。そしてほら、ね、黒もインディゴもフレアで出るっていうね、うん、最近ないっすもんね。確かに。そうなんですよ、かなり使い勝手が、はい、幅広く、まあ、2色買いされる方も中にはいらっしゃるのではないでしょうかというアイテムですね。これやっぱどっちも持っておきたいですからね、ブラックもインディゴも。そうなんですよ、うん、そして気になるところですよ、うん、あのこれサイズがですね2個飛びなんですよ、うん、はい、今まで例えば S スリムとかでしたら、1インチ刻みなんですけど、確かにそうですね、これは、はい、フレア系はですね、あの2個飛びの、あの、うん、サイジングになってますので、内側入れてるの
が28と30と、はい、32、はい、この3サイズとなっております、はい、そして一番大きいのでも34枚しか作ってないですもんね。そうですね、こちらそういったアイテムとなっております、うん、ただちょっとねマイデニムの、まあ、ネットの表記とかを見る限りだと、うん、32でも S スリムの32よりもちょっと大きく作ってあるかなという、うん、そうですね、はい、ウエスト周りとかもちょっと大きめにしておりますので、うん、結構履きやすいですね。はい、かなりね、うん、履き心地のいいフレアデニムとなっております。あ、いいですね。じゃあ どっち履きます。いや僕ブラック履いちゃっていいですか。あ、そうですね、僕前回ブラック履いたんで、うん、僕がブラックで、はい、じゃあ今回は僕はじゃあ、うん、インディゴの方、はいはい、着用していきたいと思います。はい、それではね、着用してきました。はい、いやーかっこいいですね。全身ブラックいいね。はい、わかりやすくマインデニム、マインデニム、いいっすね、ブラックで合わせております。ちなみに梅、これサイズ何入ってんの。僕が履いてるサイズで、30ですね。30、なるほどなるほど。30が非常にちょうどいいですね。確かに丈感もちょうどいいし、ウエストはですね、やはりちょっとゆったりめにしてるんでベルトで少し絞っておりますが、うん、非常に、履きやすいサイズとなっております。いいですね、ちょうどいい、うん、ね、ほんとさ、なんかこうちょっとお尻周りとかもも周りにちょっとゆとりがあるから、うんうん、ほんと僕ね、前回この、ブラックのね、フレアを紹介した時にも言ったんですけど、はいはい、大人が履けるっていうね、確かになんかこう、若っぽくならないっていうところが僕はすごくいいなと思いまして、なんか特にブラックは見え方的にもですね、なんかこう、うん、若干スラックスっぽさもそうね、なんか見えるようなぐらい非常に綺麗なパンツでございます。あとですね、僕が大体、普段 S スリム履くときとかは、まあ、大体同じ30ぐらいとかですね、まあ、29とか30ぐらいで大体履くんですけど、それでもまあ、同じ30でちょうどいくんですかね。なるほど、非常にいいですね。いいですね。で、こちらは、はい、こちら僕が着用しているのはですね、32という一番まあうちで入れてる中で大きいサイズになっております。うんうん、丈感とかピシャリですね。そうなんですよ、まあ、僕32ちょっと緩めなんですけど、うん、でももうもも周りとかもかなりストレスフリーで着用できちゃうというね、うんうんうん、そうかなり綺麗なシルエットですよ。わ、いいですね。わ、これ夏場シドティにデニムだけでもかっこいいですね。ブーツ履いてですね、うん、今日はね、僕、うん、レタスのウエスタンジャケットと、ああそうですね、ジョンのロンティーとかと合わせてスタイリングしてるんですけど、白Tになってるかなりかっこいい。いやー、いいじゃないですか。そうなんですよ、かなりいいですよね。そう、相性かなりいいんで、やっぱ合わせやすいですよ、このデニムは。やっぱ夏場はですね、デニムに T シャツですからね。そうですね、いいですね。そう、あと丈感も良くない。いや、なんかこう、なんでしょうね、長すぎないから切らなくていいじゃないですか。そう、意外と切る人少ないと思いますよ、僕も。僕はですよ、ウエストの、いつものウエストでこう履いて、別にハイウエストとかじゃないですからね、うん、通常のウエストで履いて、これぐらいの丈感ですか。ブーツ履いてちょうどいいですね。そうですね、僕も本当そうです。ちょうどウエスト、ね、いつも通りでウエストの位置ですね、ハイウエストにしてない状態でこの丈感という、うん、はい、感じになっております。なんかいいですね。でもこういうふうになんかオールブラックのタックインしてベルトだけ色変えたりとかですね、そうですね、うん、しても非常にブラックスタイル、映えるスタイルができますからね。間違いないですね。いいね、このスタイルいいね、うん、なんかマインデニムらしい感じじゃないですか。まさにその通りだと思います。いい、ちょっと気になるお値段言ってみましょうか。あ、言ってませんでしたね。じゃあまずブラックでいきましょうか。せーの、ドン、はい、どっちだよ、なんせ安ないですか。うん、安い、安いですね、安 い, いいですよね、買いやすい、かなりいいでしょう、うん、うん、はい、そしてインディゴの方行きましょう、はい、こちらで、はい、ダン、はい、いいですね。やはりインディゴの方はですね、どうしても加工してる分値段が上がりますね。そうですね、うん、でもそれでもコストパフォーマンスかなりいいと思いますよ、僕。この色の落とし方、当たりの出方、かなり神ですよ。そうなんですよ、うん、割と細めな、ベースは細めなんですけど、でもその中でもね、こういうフレアと癖があって、うん、一癖あるっていう、特に夏場なんてそうじゃないですか、 T シャツにもデニムのパンツになるじゃないですか、そしたらパンツにちょっと 癖を持たせるっていうのもかなりいいことかと僕は思います。そうですね、うん、このパンツどっちでもですね、やはり主役になるパンツですからね。間違いない、いいですね、うん、はい、そんな皆様欲しい方はですよ、ぜひこちらしていきましょうか。こっちでしょ、はい、こちらですね、オンラインストアございますので、こちら掲載しておりますで、ですね、概要欄の方からリンクで飛べるようになっておりますので、はい、ぜひよかったらこちら気になる方購入してみてください。はい、ぜひお願いします。はい、サイズ感とかですね、気になる方は細かいところをもう少し気になるよという方はですね、ぜひインスタグラムの DM 等でご連絡してみてください、はい、お願いします。はい、よかったらですね、チャンネル登録とグッドボタンの方ぜひよろしくお願いいたします。最後まで見てくださった皆様、誠にありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございます。